はい、チェルチェルです。今年の7月は本当に変な天気が続いています。皆様、愛車の手入れはいかがされているでしょうか。最近は晴れれば夏日で熱中症の危険があり、その一方で戻り梅雨で土砂降り、本当に洗車のタイミングが難しい2022年の夏になっています。ということで、今日はこの通り雨模様となっていますが、この雨をうまく活用して、なかなか愛車のメンテナンスがしづらい時期の乗り越え方を紹介していきます。ちなみにこのチャンネルでは、洗車及びシリコン洗車歴7年の経験をもとに、シリコン洗車関係の動画を多くアップしていますので、チャンネル登録もお願いします。今回はこの雨をうまく活用して、シリコンボディならではの現役シリコンを紹介していきますね。先日は台風4号豪雨の中、実際の雨走行も紹介しています。シリコンは雨ですぐに落ちるとデマが結構横行していますが、この映像を見ても分かる通り、シリコンボディにさえなっていれば、雨ですぐにシリコンが落ちるってことは一切ありません。この通り豪雨であってもしっかりバチバチに弾き、ノーワイパー走行もできる、これがシリコンの真実です。先に言っておきますが、今回紹介していく現役シリコンは、シリコン洗車を継続し、シリコンボディになっていないとできないメンテナンス方法になってきますので、その点は勘違いがないようにお願いします。シリコン洗車も長年行い、7年ともなってくると、シリコン現役で塗布し、たった2回ショップタオルで軽く拭くだけで、ムラなく簡単に仕上げることができるというところを紹介していきます。現在現状の撥水の状況を見ていますが、洗車前であってもこれだけバチバチに撥水できているってことです。これがシリコンボディです。実際のところは雨の中走行するだけでもある程度洗車したかのような状態にもなってきますが、今回は走行していませんので、まずは現状の撥水を確認しつつ、軒先を使って軽くショップタオルでメンテナンス洗車を行っていきます。現在ショップタオルと噴霧器を使って軽く雨の中軒先を使って洗車を行っています。このショップタオルを使ってのメンテナンスの方法はシリコン洗車の基本になってきます。一部早送りでお届けしていきます。ある程度軽くメンテができてきたら、水分を拭き取っていきますが、拭き取ると言っても雨が降っていますので、多少は水滴が残ってきますが、その点はご理解ください。ショップタオルを絞って現在拭いています。もう一度拭いていきますね。やっぱりちょっと雨が降っていますので、綺麗には拭き取れませんよね。で、ある程度拭き取りもできましたので、もう一度現状の撥水状況を確認していきます。こんな感じですね。ただ単に軽くショップタオルで雨の中拭いただけです。これだけバチバチに撥水できているってことです。そして水滴の状態がまん丸に変化しているってことはよくわかると思います。これがシリコンボディです。素晴らしい撥水能力ですよね。では、このあたりブロワーを使って軽く乾かしていきます。この部分を使って現役シリコンを紹介していきますね。では、この部分を使って現役シリコンを塗布していきます。現在現役シリコンを3プッシュ行いました。で、ショップタオルで軽く伸ばしていく、これだけのことです。映像でも分かる通り、水は一切使っていないってことですね。塗布ができましたので、現状確認していきますが、こんな感じですね。どうでしょうか。ちょっとこの角度では分かりにくいですかね。現状はこんな感じになっています。次はカメラを手持ちに切り替えて現状確認していきますね。こんな感じです。この映像の方が分かりやすいですかね。たっぷりシリコンが乗っているってことがよくわかると思います。結構ムラになっていますよね。シリコンボディであると、この状態から水洗車をせずともショップタオルで軽く 2,3 回拭くだけでムラなく簡単に仕上げることができてきます。現在シリコン洗車に取り組んだばかりの方からすると、本当にそんなことできるのかと思っているかもしれませんが、シリコン洗車にはシリコン被膜のレベルがあるので、初級レベルであると今回のようなことは絶対にできませんので、その点はしっかり覚えておいてください。まあ逆に言えば、今後継続し頑張ればシリコンボディになってくれば、誰でも簡単にできてくる内容になってきます。では、こちらのショップタオルを使って先ほどのシリコンのムラを取っていきますね。よく見ておいてください。1回ですね。で、次2回、
で終わりました。こんな感じです。もともとこれだけムラが出ていましたが、2回拭くだけでこのようになったってことです。もう一度ビフォーアフターを見ておくと、もともとこれだけムラが出ていました。で、軽く2回拭くだけでこのようになったってことです。これがシリコンボディです。で、出来上がりの具合をカメラを手持ちに切り替えて現状を確認していますが、この通り全くムラがないってことは、この映像でよくわかると思います。これがシリコンボディです。で、このあたりちょっと拭きムラがありますね。拭けていないところがあります。ここがちょうど境界線ですね。ここはシリコンが残っているってことです。これだけくっきり違いが出ているってことですね。これがシリコンボディです。シリコン洗車というと、初級段階と中級段階、そして上級段階と3つのレベルが存在し、今回の現役シリコン水なしができてくると、上級レベルにシリコン被膜が達していると認識してもらっても、何ら支障がないと思います。なぜ現役シリコン水なしができるのかというと、単純にしっかりボディに薄皮1枚のシリコン被膜が形成できているからです。シリコンは雨ですぐに落ちると言っている方もいますが、その意見は実は正しいところもあります。シリコン初級レベルであれば、もちろんまだシリコン被膜が形成できていないので、雨ですぐに落ちるってところに繋がってきます。ただその意見は間違ってはいませんが、あくまで途中段階のレベルのシリコン洗車の場合であって、このようにシリコンボディになっていれば、雨ですぐに落ちるってことは一切ありません。現在論より証拠ということで、まだ施工できていないところに現役シリコンを施工していますが、このミニはずっと7年間シリコン以外は使っていませんが、この通りシリコンが落ちずにしっかりシリコン被膜が形成できており、その結果現役で水なしでもムラなくできる、これこそがシリコン被膜がしっかり育っている証になってきます。現在この箇所の現役シリコン塗布後の様子を見ていますが、しっかりシリコンの存在が確認できると思います。結構ムラになっていますよね。こんな感じになっています。この状態から先ほど同様にショップタオルのみで水を一切使わずにムラなく簡単に仕上げていきますね。現在雨の中作業をしていますが、結構雨が強くなってきました。ちょっとショックですね。まあ一応軒先がありますので濡れない状態ではありますが、ボディはだいぶ濡れてきました。現在塗布後の様子を確認中ではありますが、結構ムラが出ているってことがこの映像でよくわかると思います。ここから仕上げていきますね。ちょっとお待ちください。準備していきます。ではこの箇所をショップタオルを使って軽く拭いていきますね。多分2、3回拭くだけで綺麗にできてくると思います。この箇所ですね。結構ムラが出ています。では拭いていきますね。1回ですね。で、次2回。こんな感じです。どうでしょうか。もともとこの箇所はこれだけムラが多く出ていましたが、2回拭くだけでこのようになったってことです。全く違いますよね。では現在軽くショップタオルで拭いた箇所をカメラを手持ちに切り替えて現状確認していきますが、こんな感じです。境界線くっきりついていますよね。この部分のみ仕上げてきました。で、下の方はまだ拭いていないところですね。境界線がくっきりついています。このあたりよくわかりますよね。くっきりシリコンが残っています。で、こちらの方が現在ショップタオルで2回ほど拭いたところですが、全くムラがありませんよね。これがシリコンボディです。ちょうどこのあたり、境界線がくっきりついていますよね。右側のみ仕上げてきました。で、左はまだ拭いていない箇所になっています。これだけ違うってことです。シリコン被膜の形成というと、頭ではなんとなくボディの上に薄皮1枚のシリコン被膜を作ることと理解ができると思いますが、実際シリコン被膜は目では確認はできません。そのため、どのようになればシリコンボディになったと言えるのかという問題点がどうしても出てきます。その問題点の解決のために一つの指標として現役シリコンがあると考えてみてください。人はどうしてもゴール設定がないとなかなか継続が難しくなってきますので、今回の現役シリコン水なしをある種の目標にし、今後のシリコン洗車の糧にしてみてください。
シリコン初心者の頃ですと、シリコンのムラが出なくなってくれば、シリコン被膜が形成できたと思いがちですが、ムラなくシリコン洗車ができてくるということは、あくまでボディの汚れ、シリコンはボディについた汚れに反応する傾向があるので、言ってみればムラが出ないようになってきたということは、クリアなボディになってきたことに過ぎません。まだその段階ではやっと中級レベルになったに過ぎないということですね。ボディがただ単にクリアになった状態ですと、まだ完全にシリコン被膜が形成できていないので、シリコンもすぐに落ちる結果になってきます。ボディがクリアになってからようやくシリコン被膜の形成段階に入ってくるということですね。この点の認識不足がある方が多いようですので、うまくいかないという結果になりがちです。まあ言えることは、しっかり自身の車が今現在どの段階にいるのかしっかり認識し見極めることが重要であるってことです。シリコン洗車において継続にしかシリコンボディへの道は存在しないってことです。で、現在水滴の状態を見ていますが、この通り雨が降っていてもバチバチに撥水できていて、水滴がコロコロ状態であるってことがよくわかると思います。これが現役シリコンボディであるってことですね。こちらの映像は以前に屋根付き駐車場ライト下で撮影した2014年式の愛車ミンの様子になっています。新車購入から8年目となっており、もうすぐ10万キロの車となっていますが、 LED ライトというごまかしが効かない環境であってもシリコンボディだと意外に綺麗な状態であるってこともわかると思います。簡単に言ってしまうと、この状態を素人でも保つことができてくるシリコン洗車であり、シリコンボディであるってことですね。難しいことはありません。あなたにもこれぐらいの状態が保てる、これがシリコンの最大のパフォーマンスになってきます。今回は雨こそメンテナンスチャンスということで、現役シリコンの凄さを紹介してきました。こんな感じでこのチャンネルではシリコン洗車関係の動画を多くアップしています。今日の動画が役に立った、もしくはためになったって方はグッドボタンもお願いします。本日の動画は以上となっております。本日も最後までご視聴ありがとうございました。